今日はですね、雨なんですけど、土曜日の休みで、雨が降ってますけど、今何時 ?8 時過ぎですかね。ちょっと、あのーちょっとコーヒーを飲みに行きたくなったので、出かけようと思います。
おお。はあ、カッチカチやこれ。硬すぎ。
今何時ぐらい？今何時かな？3時になった。いや、今日は、雨予報で、急によくね、動画なんかでも見ることになる、タープをね、雨がこう叩く音を聞きながらハンモックでっていうのが気持ちよさそうだったんで、それにちょうどいい、気象条件なのかなと思って、朝から出てきたんですけど、多分人はいないかなと思ったら結構たくさんいてびっくりしたんですけど、昼までには帰るっていう感じで、11時に帰るよみたいなことで出てきたんですけど、やっぱ気持ちよくて、やっぱり焚き火しながら、薪もその頃最後のねちっちゃいのが1個余ってて、それが燃やしたら帰ろうみたいなことをね、インスタライブをしながら言ってたんですけど、結局まだ痛いなということで、車の中にねちょっとまだ木があったので、薪というかね、拾った木を家で、乾燥させた薪があったので、それをねちょっと追加して、焚き火の延長線をしながらね、昼ご飯も食べずにコーヒー2杯目だけ飲んで、ちょっとお腹が空いてきたんですけども、3時になってますけど、今ねちょっと沖の状態になって、これがね、持って帰れる状態になったら、いよいよ帰ろうかなという感じで思ってはいるんですけど、これだけでもあったかいですもんね、ここがね。やっぱ違いますよね、焚き火って。何時に ?8 時半ぐらいに出てきたかな。今3時なんで、9、10、11、12、13。結構ね、長く遊んでますね。6時間以上、半日ぐらい。これが、だいぶ減ったけど、この銀のアルミに包んで、引き室代わりにね、いうぐらいの状態になったら、もう大丈夫かな。もうちょっと多いですね。これが減ってね、これに包んで帰れる状態になったら、撤収して、ほぼね、他のものは片付けて撤収すぐできる状態にはなってるので、帰ろうかなと思ってます。今日はでも一日ね、いい感じでした。もう、ほぼほぼ、ここも、片付いてる感じなので、返してみようか。これでしばらくちょっと待っておきましょうか。包んでもいいかな。でこのタープが
あの辺りとかこう溜まってるところからね燃えるんですよ。まあちっちゃいこう、繊維というか穴から破れてないですからね。でシームからでもなくてこの辺からこうポタポタたまに落ちてくるんで、やっぱ安物ダメかねみたいな。いやそんな安物でもないんだけど、まあ安いっちゃ安いか。ただ漏れるかね普通。もうしょうがないね。この程度の雨で漏れるんだったらね、ちょっと考えもんよね。でもあそこから漏れてはないよね。あそこから溜まってるところから、なんかようわからんところからたまに漏れてくるんですね。じゃあ片付けに入りましょうかね。これも熱くないかな。熱くないね。もうこんな感じでほぼね綺麗ですよね。まだちょっと暑い。ちょっと暑いか。だいぶこの辺がちょっとひわった感じ。グイッとグイッとグイッと。まあまあだねまだ。